こんにちは、アンズです。今回は全ギア解説やっていきます。例のごとく解説に入る前に2点お伝えすることがあります。1点目、自分が使っているギアについて。無印コラボのガチルールギアがこれです。縄張りではカムバをラスパに、フッタンはイカ速にそのまま変えたものを使っています。要は正直あまり使い込んでいないので大したことは言えませんが、個人的には無印コラボのガチルールギアと同じで問題ないかなと思います。一応ラスパとサブインク 0.1 で炭酸2個投げができますから、それも頭に入れてギアを組むのが良いかなと思います。2点目、この動画では自分アンズの意見をいろいろと喋っていきますが、結局一番の最強ギアというものは動画をご覧になっているあなたが最も使いやすいと感じるギア構成です。あくまで参考としてギアを組むお手伝いができたらなと思います。それでは全ギア解説に移っていきます。神ギアその1、1枠でギア6個分の能力がもらえて、特にイカ速による復帰強化と対面強化、スペシャルのリカバリーがしやすいスペゾーが強みです。武器の特性上デスは避けられませんから、試合中に発動している時間が長く恩恵を得られる時間が大きいのもメリット。ガチルールでは無類の強さを誇りますが、縄張りにおいては終盤のデスが重く、ギアの発動条件に反する立ち回りを強いられ腐ってしまうのでおすすめはしません。神ギアその2、縄張りの絶対的な最強ギアです。ガチルールではサブをたくさん投げられて強いですが、最大発動までの時間にムラがあるのでカムバの方が優勢かも。好みで使い分けましょう。4ルールの中だとエリアが一番合うと思います。ジャンプ打ちの集団率を上げるために積みます。0.1 積むだけでもかなり拡散が抑えられるので、使ったことがない方はぜひお試しを。積むなら 0.1 から 0.3 の間。0.3 積むとこんな動きもできるかも。イカ速はあればあるほど良いです。自分は 0.2 か 1.1 か 1.2 が好きですね。基本的に効率よりは使い手の満足する速さを確保できればそれで良いと思います。いろいろ試しましょう。イカ速と似ていて迷ったらこれを積んでおけば OK です。ただ適当にプレイしてデスする権利をもらえるわけでもないです。基本的にフッタンを積んでいないプレイヤーと比べデスが少し軽くなるので、相打ちでの交換がプラスに働きやすく、デスのリスクと損失を軽くし強気に動きやすいのがメリットです。調整はお好みでどうぞ。一応 1.2 と 1.4 積みが効率いいみたいです。神ギアその3、ほぼ必須ギアです。遠距離から倒されるリスクがぐっと減るのが最大のメリット。縄張り、ガチルール双方でめちゃくちゃに強いです。ただなめろう、マヒマヒ、ザトウ、草屋といったリスポーンから中央までの距離が短いステージ限定で飛ぶ必要がないので切るという選択肢もありだと思います。神ギアその4、0.1 は絶対積んだ方がいいと思います。自分は 0.2 が好きです。そもそも飛ばなかったりヌバジャンばかりだと無用の長物なので、合わせて最前線からの味方飛びを覚えたり安全な位置に飛ぶよう心がけるといいかもしれません。スペゾーは特に高い強者のカニを持つ無印にはおすすめです。0.2 や 1.0 積みで変わるのはせいぜい10ポイントぐらいですが、その10ポイントが勝敗を分けることもあります。縄張り終盤のようなスペシャルを貯められる敵インクが限られるシーンでこそ進化を発揮しますから、悪くない選択かなと思いますね。いわゆるお守りギアはまとめていきます。どれも 0.1 積みでの恩恵が大きいので採用されやすいギアです。それぞれ 1.0 以上積むのは効率面であまりお勧めしません。スペゲンはフッタンと同じくデスの損失を軽くしてくれるもの。スペシャル回しに重きを置かないスタイルやそもそも不要なら外しましょう。安全靴は細かい敵インクに引っかからなくなるので動きやすくて自分は好きです。 0.1 あれば十分かなと思います。サブゲンは何といっても 0.1 積むだけでセンサーのマーキング時間が2秒近く減り、バケツ等のボムコンも防げるのでおすすめです。サブ性能というか遠投ですね。9番は遠くに塗りを残せるのでありです。実際にフェスで使っていた頃は均衡と抑えのタイミングで敵陣深くに9番で塗りを残すために採用していました。炭酸は元から結構飛距離がありますから必須ではないかなと思います。カーリングでの採用意義は薄いでしょう。サブインクはほぼ2連投のために積むギアです。炭酸はラスパとサブインク 0.1 で実現できるのでハードルは低め。9番はラスパとサブインク 0.6 か 1.3 が必要になるのでかなり重めです。カーリングは有用か疑問ですが、一応ラスパとサブインク 0.3 か 1.0 で2連投ができます。インク回復は 0.1 か 0.2 積むと世界が変わると感じる人もいます。9番炭酸を投げまくるのに最適で、自分は無印の 0.1 積みが好きです。一度はお試しを。
正直イカ忍者はスニーキングで代用できてしまうのとイカ速が遅くなるところがネックで自分はあまり使いませんが、プレイスタイルに合うのであれば全然強いと思うのでお好みでどうぞ。リベンジは一定数使い手がいるので合う人には合うんじゃないかなと思います。マニコラでガンガン突撃するスタイルの方は試してみるといいかもしれません。どちらも超攻撃的な選択肢です。スタートダッシュはまだ採用しやすい方ですが、フッペナはキルできなければ置物と化すので覚悟を持って選びましょう。ここからはマニュ3種であまり積むのをおすすめしないギアを理由とともに紹介していきます。メインクはスライド回数が1回増えることに価値が見出せるならありなのですが、正直自分は感じないです。ラスパかカムバで代用できますし、他のギアに枠を使った方が良いかなと思います。一足は昔使ってた知り合いが弱いぞというのを散々言っていたので開拓者募集の状態です。割と素で太刀打ちが早い方ですから必要ないよねって言われたらそうとしか言えないし、弾よけとかも大量に積まないと誤差でしかないので対面強化での必要性も薄いです。高橋みたいな網が多いステージならワンチャンありますが、そこまで行ってやっとありかなぐらいの優先度です。スペ強はそもそもこのギア自体サメ、ジェッパ、ミサイルといった一部のスペシャルでしか進化を発揮せず、その点カニ、着地、バリアでは効果が薄いので他のギアに回した方が良いです。逆境は発動条件がかなり公営向きでスペシャル回しを重視するのであれば捨て像で良いかなと思います。サーマルインクは本来弓や風呂など射程のある武器で用いるギアでマニュに積んでも意義は薄いです。対別に関してはそもそも対別性能のいいメインではないし、傘系統には効かないし、カニダイマンが強くなる程度の恩恵しかなく、ステジャンより優先して積む意味は現状薄いです。受け身はスライドと同じくチャー系統の一撃死は防げず、ステジャンの優先度を上回ることはないです。ほぼネタ枠ですね。以上、全25種ギア解説でした。最初にも触れた通り、どれが最強でそれ以外ゴミなんてことは絶対にありません。皆さんそれぞれの最強ギアを見つけてみてくださいね。以上です。ご視聴ありがとうございました。